はい、どうもケンケンです。今回も軽トラシェル DIY 引き続きやっていきたいと思います。はい、はい、前回はですねこのような形で木の枠を作ったところに断熱をしていきました。でこの断熱が断熱でもあり壁とか屋根にそのままなります。はい、まあ、そういう予定ですね。これでね重さ問題をちょっとクリアしていこうじゃねえかっていう作戦ですね。で結構ねあの気密テープで保持している部分もあるんですけども、あの前回の最後にも言った通りこの後これらの固定にね、はい、FRP を使いますので、まあ、基本的には大丈夫かなというところですね。でこの気密テープの上から FRP をしてもねもうガチガチに剥がれなくなるんですよ。しかも頑丈で多少しなったりもするから結構割りにくいと思う。でですね前回までのこの状態でもいいんだけど、これさらに細かいところまで終わらせないと FRP をした上から何かをつけるっていうのはちょっと大変だから、外装のそのなんていうのもう模様っていうかななんていうんだろう、ほぼ完成させなくちゃいけないんですよ。飾りとか飾り、そう、それが言いたかった。例えばですね山根さん、はい、この下ですね、ここにね花壇を作りたいわけよ、うん、でさらにその上にはポスト、ちょっと可愛らしいポストを作る予定なので、はい、そういった小物を作ってからもうつけちゃうという感じ。段階でね。そう。なるほど。つけた上でそこも FRP でつなぐのよ、うん、そうするともう強固になるから、うん、まあ、そういう作戦でいきます。まあ、とにかく FRP 前準備していきます。はい、そしたらどうしようかな。おお大丈夫か。あ、そうか、一応チェックしなきゃね。どう、大丈夫そう。めっちゃ叩くじゃん。大丈夫そう。大丈夫そう、うん、意外としっかりしてるよね。じゃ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 、ここはさテープが足りなくて、ああつけてないんだよ。その他のところは基本的にこの気密テープとねスタイロフォームもしっかりくっついてるので問題なさそうですね。こう煙突とかも、うん、そこから顔出して山、どうやって頑張れ頑張れ足りないよ、頑張れ顔出して、あ、頑張れ。最初にやることはね今お話した通りこちらの花壇からね作っていきたいと思います。みんなこのね剣にもらったねこのお下がりのズボンね、ここのね股んとこがねやめなさい。別にこういいでしょ、ここ別に明日だあなた。闇を言うおつぼねさんがいても俺は負けない。お前だよ、闇言ってるおつぼねはお前、お前だよ、お前だよ。はい、くっつきました。はい、あれなんかちょっと可愛いんじゃない。なんかいい感じや。バルコニーにも見えるね。見えない、ちっちゃいけど見えない。バルコニーにもちょっと見える。見えない。見える、見える、俺は見える、俺も見える。あ、催眠かかってきた。例えばだからこういうところに、まあ、ちょっと草じゃないんだけどこうやって木が広がるわけですよ。うん、お前全然違うね。これ全然違うわ。あ、でも岩っとすることはわかるよ。わかる、うん、大丈夫。まあ、ただこのままだと下は抜けちゃうんでね、うん、なんか工夫は必要なんですけど、うんうん、でもなんかさほら水が入ってもいいように下は水はけがいい感じしたいとか言ってたじゃん。そうそうそうなんです。だからそういうことした方がいいよね。まあ、とりあえず場所がこれで分かればね、うん、次のポストに取り掛かれるでしょう。うん、じゃあ次ポスト。ポストも木？ポストはね開くようにしたいんですよね。うーん、いいっすね。まあ、ちょっとポストもちょっと可愛いのこの辺に、この真ん中にちょうどね銀のテープあるところに芯が入ってるんですよね。はい、なんでここビス打ちできるから、うん、まあそこに合わせてねどういう形がいいだろうな。俺的にはなんかこう横長のポストは可愛いんじゃないかなって、ここに刺さってるみたいな、うんうんうん、ふうにはしたいんだけどどう思いますか。いやでもいいと思う、横長のポスト。いい、うん、すごい。ちょっと画像検索して参考ポスト探します。隔離違うだろう。パクるの？ここはね、ここはちょっとオマージュさせてもらおうかな。あ、オマージュね。オマージュさせてもらおうかな。パクリじゃなくて、ね、はい、ちょっと今ねポストいろいろ調べたり打ち合わせをしてみたんですけど、結果ですねなんか軽いブリキでできたポストを探してきてそこにビス止めするっていう方がまあいいんじゃないかっていうことになりましてですね、ポストは一旦なしです。まあもしそのブリキのポストが見つからなければ手作りするんですけど、じゃないとちょっと重さが心配でね、結構ブリキだったら軽いもんね。こっから重さの勝負入ってるからね、うん、ということでね次はこの窓枠の部分ちょっと着手していきます。でまあやり方としては、まあ、ここはね窓枠がそもそもこう木が入っていないの状況にしてるんですよ。これわざとやってて、ここから窓にするっていうチャレンジでもあります。ダメだったらダメで埋めちゃいます。じゃあひとまずちょっとフレームから作るか。とりあえずまずはこの上側にね木を入れます。377mm ですね。これ綺麗にいくかなちょっと心配なんだよな。そもそも上だけに木を入れることはね、まあ、難しくて、一旦アルミテープで留めておくか FRP ですぐ固定しなくちゃいけないんだけど、今両方とも材料がないのでもう枠だけ作ってる感じですね。あ、全然大丈夫そうだね。え、これがいけるんだったらなんか柱いらなかったけどな、他のとこ。次はですね、ここの窓の前にちょっとしたこのテーブルみたいなスペースを作っていきます。これはスタイロフォームでやります。じゃ4690でスタイロを切り出していきます。さあテーブルができました。付け方は簡単、こうです。
はい。え、めっちゃ可愛くない？やめろやめろ折れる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 よ。はい、じゃあこのテーブルの下にですね、こんな感じの本来だったら支えのためにあるような木材の部分を作りました。こういうことだね。お、みんな見て、めっちゃ可愛いじゃん。 6P チーズみたいやん。めっちゃ可愛いじゃん。あった方がいいよね。あった方がいい。ちょ引きで、じゃあおい、ちょっと今俺が引きで、剣が大きい声出すから超音波で取れちゃったじゃん。もう一個も本当に許さない。え、ちょ、引きで見て。めっちゃ可愛くない？わかる？これ伝わるかな？伝わるよね。いや可愛い。鼻くそついてるみたい。いや鼻くそではないだろう。じゃああれをさ固定しようよ。ボンドがあるからね、我々にはね。ボンド。まずはテーブルの台からね。みんなこのボンド臭いんだよ。ちょっと匂うね。では接着していくよ。強く押さえつけるって書いてあった。ここでギュッとね。どう？これ瞬間的に来てくれるといいんだけど。いいんじゃないかな。すごいなんか民家に入ってく巨人みたいだった今。進撃の巨人みたいだよ、うん、これバランスどうした方がいいかな。この辺がいいかな。それちょっと離れすぎじゃない？近づいてもキモくない？あ、その辺じゃないの？この辺がいい？はい、エントランス面 OK です。終わりました。一応花壇のね枠組みができたのと、これね窓用のウォールシェルフね、結構いい形にできたんじゃないかなと思います。まあ、完全に実験なんですけど、ここから FRP をすることによってこの形のまま固定できるっていう作戦ですね。まあ、おそらくうまくいくんじゃないかなと。じゃあこちらを乾かしてる間にですね、もう一回この花壇に戻って、この花壇の枠の中にもスタイルを入れていきます。はい、じゃあこんな感じでね、エントランス側の細かい細工は OK です。やっぱ下あれだね、スタイルをはめるとさ、ちゃんと花壇に見えてくるね。枠だけよりマシじゃない？あ、それはそうだね。ね、ちょっとこう想像はかきたてられるよね、うん、こっちの方が。そしてテーブルですよ。まあ、だいぶね今乾いて固定されてきました。あ、大丈夫だね。ちょっと怖いからあんま触んないけど。いいウォールシェルフがつきましたよ。見た目もねグッと良くなったんじゃないかな、これだけでも。で、強いて言えばここの屋根とかもね、もう少しこう出したかったんですよね。軒先みたいのを作って、まあわずかでも見た目は良くなると思うんだけどね。まあちょっとそこまでは今回はしょうがない、いけなそうだ。じゃあ次行きます。次はこちらの側面やっていきたいと思います。で、こっちの面のやることはね、後ろの窓でやったことを、まあ、この窓でもやっていきます。テーブルがあるような感じだね。だけどそれだけじゃなくて、若干こうおとぎ話に出てくるようなお家を想像してますので、まあありがちなこのなんていうの、木の雨戸っていう、うん、木製の雨戸もスタイルフォームで作っていきます。ほう。あとなんか上にも当て木があるんだよね。ああ、そうだね。ということで若干この壁面よりもポコって出てるような装飾をまた作っていきます。で、あとはですね、石ですよ、石。なんていうの、なんかこう石造りの家みたいのを少し表現したいんですよ、うん、なのでちょっと薄いながらも岩っぽく見える発泡スチロールを切り出して、こういうところにくっつけてみたい。おお。これはかなり可愛くなると思う。これ難しそうだね。ここ難しいよ、うんうん、でも変にこだわらないで結構ザクザク切った方が岩っぽくなるかもしれない、うん、これ本当あれだね、塗装するまではちょっと見えてこないね。まあやっぱ色入ってって感じだよね。いやだからどんどんこう楽しみになってくるね、仕上げがね。そこに向けて頑張っていきましょうよ。あ、鳥だ。あ、違う、キキいってる。待って、猿、みんな猿がおる、怖い。もしかしたらお猿さんかもしれない。共鳴するか。じゃあまずはやっぱ窓からやっていこうかな。やっていこうかな、はい、まずはテーブルよりも先に上の当て木とか作っちゃった方がいいか。え、あの画像さもう一回見してよ。あ、見た方がいいですか。見た方がいい。絶対これはちょっと表現できなそう、俺の中では。じゃあこれだけつけよう、これとこれ。ああ、なんか雰囲気出るね、やっぱり上にポコってくれてるわけで。ただちょっと出っ張りが強いか。あ、でも可愛い。え、可愛くね、厚い方は。なんか雨戸感ない。あ、まあね、うん。まずちょっと仮で僕のテーブルをつけます。めっちゃ可愛くない？可愛い。すげえ、超可愛い。そしたら次テーブルのまた接着していきます。はい、これね木材もくっつくからね。
っぱちなみになんですけど、これスタイロフォームだけでほらウォールシェルフ作ってるから強度的に大丈夫なのかみたいな疑問があると思うんですよ、うん、これね自分でいろいろ調べたりとか、他にもまあこういうの詳しい方に聞いたんですけど、発泡スチロールとはまたちょっと機密性が違うんですけど、このスタイロフォームに FRP をつけると人が乗れる強度になるんですよ。うん、まあ、もちろんこの空中にあるものに人が乗るのはまた違うよ。例えばなんていうの、舞台とかの岩肌をこう表現するものって全部スタイロフォームみたいな気密性の高い発泡スチロールなんですよ。それをこう岩みたいにカットして FRP して塗装してる、もしくはモルタルしてるって感じなんですけど、こう地面に置いてる分には人が乗れるわけなんですよ。それがそれぐらいの強度を生み出せるんだったら、まあ、人が乗るわけじゃないこういうテーブルぐらいだったらまあ余裕だと、まあ、そういう判断でございます。結構その舞台関係者の方のお話をね聞きました。なんか大道具さん的なね、なんか大道具さんってすごいよね多分ね。すごいよ。テレビのこの番組作る時とか、うん、まあ、映画なりドラマなりでそうセット作ると思うんですけど、まあ、あれは相当すごいと思う、うん、まあ、要はそれのちょっとまあ真似事じゃないんですけども、情報をちょっと聞きつけましたので試しにやってみようという判断でございます。まあ、実際使ってみたら割れちゃう可能性とかもあるからね。まあ使ってりゃね、まず固めてみて強度いろいろテストしたくらい、うん、そうだね。なんかペットボトルこうやって置いてみるとか、うんうん、はい、次雨戸つけます。つけます。ちょっとこの木材残しだね若干。わあかわいい、めっちゃかわいい。次上のね当て木作ってきます。ご覧ください。どう、かわいい。かわいらしいじゃん。おとぎ話の窓ができたね、うん、でかなりそれっぽくできたと思う。本当にあとはこれ色とか模様が入ってきたらもういよいよ青だからね全部が。そう青いからなんか粘土で作った家みたいな感じに見えるけどすごくいいぞ。あ、こんな感じになるんだ、いいね。ちなみに最初につけた方のねこちらのウォールシェルフもうねガチガチですよ。ほらもうこれ剥がそうとしたら多分この壁ごとね持ってかれちゃうぐらいしっかりつきました。これ期待できるね。ここに FRP したらまず取れないと思うんだよね、うん、はい、次なんですけどこういうパーツを作ってみました。これ何に使うかっていうと、屋根を支えてるなんて言うんでしょう、サンギっていうんですかね、まあ、こんなような要素でたくさん屋根下につきます。これあるとね可愛いんですよね。しかもこれいくつつけてもね全然重くならないから嬉しい。今だいぶね楽しくなってきたよ。こういう細工好きなんですよ僕。オッケー、よーし、できた。ついた片側わかるかな、こうちょっと下から見るとわかるよね。うん、これね、この子たち、うん、この屋根を支えている、まあ、木材が飛び出てるような感じの装飾ですね。結構かわいいと思うんだよね。うん、どう、かわいいよ、いい感じ。うん、でもなんか屋根っぽいね。うん、支えてますみたいな感じがわかる。いいですね。これちなみに俺の設計図に入れてました。うん、やりたかったんだけどちょっとやめようかなって思ってたやつ、この強度の接着ができるんだったら いけるじゃんと思って、うんうん、つけちゃいました。ちなみにさっきつけたねこの辺、はいはい、もうガチガチですよ。大丈夫そう。あ、これ押せばわかるかな、もうほら壁と一体化してるでしょ。ほら、あ、本当だね、すごいんだからこの強度が。そしたら反対側のこの中央窓、さっきよりも大きい窓なんだけど同じような細工で作っていきます。はい、ということでお疲れ様でした。やったー。こちらの屋根の下ですね。あ、やっぱあると可愛いよ。可愛い、うん、この小さなね支え木ができましたよ。可愛らしい。正面から見てもちょこちょこ見えてるのがいいね。うん、うん、非常にいい形になりました。ここの窓もしっかりできたね。いやー、ちょっと疲れた。疲れた。もう今日は終わりにしたい、さすがに。じゃあ明日の作業のためにこれを乾いたら軽トラの上に乗せて今日終わりにしようか。はい、じゃあ一度軽トラに乗せてみました。見て、もうすごくない？すごいね。完全に家でしょ。でも思ったより、うん、上げるの大変じゃなかった。あ、そうか、取っとけばよかったね、もう乗せるところ、うん、あの結構ね我々大丈夫でした、うん、大人2人だったら乗せれます。まあ、ちょっと力持ちの人が1人は欲しいかな。まだ俺らほら運送業してたから、うんうん、なんか腰の入れ方は分かってるつもりだからね、うん、この辺はねちゃんと持ち上げることができました。で、上がっちゃえば基本的に楽、楽、うん、あと下ろすときは基本的に楽だと思う、うん、本当にこの地面に置いちゃった後だよね。そうだね、うん、しかもこれ軽トラで少し高さ上がってるじゃん、うん、やっぱ上を見上げる形になって
面白い、なんかお家感本当に出る。上見上げるからさ、ああさっきつけたこれがさよく見えてさ、ね、これやっぱ可愛いね、あったらね、うん、ああやっぱこれ高さがちゃんと来ると分かりますよ、うん、感覚が。やっぱカナはここで良かったね。そうだね、可愛い、ちょうどいいと思う、うん、ちょっとね出幅的にパッと見カナで中収納みたいにしたかったんだけど、うん、もうこれが限界なんですよ、出幅が、うんうん、これ以上出すと法廷の荷物の後ろに出ていいサイズっていうのを超えちゃうので、まあしょうがない、しょうがない、ギリギリです。これいいね、可愛いねそれね、テーブルと足があって、うん、窓があって、いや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 、どうなの、すごい。ちなみにここに折りたたみのラダーをつけます、うん、だから使うときはなんかこの辺のフック外して、まあ、こう降りてくる感じね、うんうん、で登ると。こっちはおー、ちょっと装飾変えてみました。はい、あここね、うん、なんかだんだんね手が込んできてね、ちょっと慣れてきたのかね、うん、こう細工が上手くなってきた城みたいだね。確かになんかねお城風にはなってきたよね。四角いんだけど、うん、なんか装飾的にお城みたいな雰囲気になってきました。最高、ブラボーブラボーブラボーでございます。4話だよ、まだ第4話でここすごくない、うん、ちょっと俺の中ではスピード結構速いなと思ってるよ。お初めてにしてはね、ブラボー。なんとかね僕が学生時代の美術だけはですね5段階評価でずっと5だったんですよ。おずっと5だったの。俺と一緒やん。本当かよ本当かよちなみにそれ以外はマジ赤点取るぐらいダメなの、うん、もう美術しかできなかったみたいな感じで、まあ、とはいえね学生レベルの5なんで別に勉強してきたわけじゃないんですけども、基本的にこういうのが好きなんですよ、うん、なんか好きっていうのはある。やっぱり木ではできない、なんていうの、こういう造形っていうの、まあちょっと自由にできる感じだよね。そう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 、これ楽しいね、うんうん、とりあえず今これ軽トラに乗せたんですけど、はい、乗せた理由としてはね明日やる作業でこの壁面にですね岩というか石の装飾していくんですよ、うん、これがあるとまた可愛いよね、おとぎ話の絵みたいになるよね、うん、あまあうまくできるか分かんないんだけどまあまあやりながらじゃない。そうそうそう、でこのね幅がもうないんで、うん、煽りの内側に岩の装飾しちゃうと閉じなくなっちゃうんですよ。なので閉じながら岩の装飾やんなくちゃいけないんで乗せました。ということで明日岩作り頑張っていきましょう。はい、はい、はい、じゃあ次の日ですね、今日はこの周りにね石の装飾をねしていこうと思います。まあイメージで言うとこういうちっちゃいスタイロフォームのかけらをまるで石のようにこう削いでいって、それを壁にこうくっつけていこうという形で石造りの家を表現したい。ただもちろんそんなことやったことないので、こいつをどれだけ石に近づけることができるのか、まあこれ塗装も含めてなんですけど、まずは形ね頑張って削り出してみたいと思います。とりあえずこの辺からやっていくか、なんか失敗しても大丈夫なところというか、あでも大きさ的にはちょうどいいんじゃない。これをとにかく石っぽく作っていこうか。いやーこれは難しいな。でもある程度適当に割っていくぐらいの方がこうやって多分ね石っぽくなると思うんだよな。カクカクしてる石ってよりはねちょっと丸い石の方がぽいんですよね、個人的には。この接着面はねまた強力ボンドでくっつけたりするんで、この平らのままでやっていきます。あくまでもこの表面を削る感じだね。こうランダム性を持たせた方がそれっぽくなるよな。ちょっと石になってきてないそんなことない。でもこんなに表面平らじゃないよね石はね。はい、こんな感じでどうでしょう、石っぽくなった。これ塗ればね結構石に見えるんじゃないかな。ちょっとあてがってみます。あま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 あ石っぽいっちゃ石っぽいのか、ちっちゃかったかな、なんか細かすぎてもなってところあるよね。もっと上の方に使うとかにするか、どれぐらい石入れるかだよね。あとね結構僕がイメージしてる家はなんかこの家でいうところのちょうどこの煽りの位置ぐらいまではねもうずっと石で埋まってるというか、基礎が石でできてるみたいなイメージなんですよ。だからまあこの辺はもう基本的に全部石でこう埋まっている形を取りたいかな。まあこんな感じでね石をたくさん作っていきます。それでは1枚目貼っていきます。この辺りですね。うわこれどうなんだろう、ちゃんと引きで見たいところだけど。でまあ2枚目、うわちょっとでかいか、ちょっとでかい気もしなくもないぞ。大丈夫か、どうなんだろう。いやーちょっとあれか、ごついか、20ミリで作るべきだったか。岩ごついか、ちょっとごついかな。いやーどうなんだろうか、二分化してもよかったかもな、ここ。まあカメラ映り的にはどうだろう、悪くはない。はい、とりあえずね仮固定なんですけど養生テープで留めてみました。こんな感じです。どうでしょうか、
結構ね雰囲気出てきたね。やっぱ 1,2 個じゃその実感わからないんだけど、この数ついてくると雰囲気出てきますよね。いやいいんじゃないかな。かなり石造りな雰囲気になりました。ちょっとねこう出っ張りすぎかなってのは正直あるんだけど、どうなんだろう。まあ石だからこんなもんなのかな逆に。いやでも可愛いよね。ただね一番下がちょっと違和感あるね。これやっぱ四角形になっちゃってるから なんだろうな、変ではないのかもだけど、だったらここの花壇ね、横にもまだ全然こう飛び出せるから、この花壇もこう L 字に飛び出してた方がなんか雰囲気的にはいいんじゃないかな。そうか、逆にこれ煽りちょっと下ろしてみようか。そしたらちょうどよくなるかも。はい、どうでしょうか。いやちょっと煽り下ろしてもちょっと微妙だね。でも花壇がそこまで来ててもちょっと逆に微妙なのかな。ちょびっと花壇みたいなね。どうしてもこの岩がねいけすかない、この四角がね。まあ後で修正するかもだけど、この下の2つに関してはすでにねもう強力ボンドで固定しちゃってるんでね、全く動かないんですよ。あーもうしっかりついちゃってるね。しょうがない。でもそっから上はねかなりいいんじゃない。なんか若干アーチ状にしてみたんですよ。当たりでしたね。結構な石造りっぽくなってきました。まあとりあえず下のはもう張っちゃったから、あとはもう削るしかないんで、一旦これで OK にしましょう。とりあえずね。で今度左側ですね、ここも、石造りしていきます。これで結構統一感を出せると思うんでね。まあ下側もね石造りにしたかったんだけど、どうしても煽りに接触しちゃうから、途中から始めてもなんか違和感あるな。これだとだったらやんない方が良さそうだね。ただどうしても左側に関しては石造りがこの煽りの上からスタートしてしまうっていうところでね、どうなんだろう、どう見えるんだろう。まあなんかダミーでそこ掘ってもいいしな。そしたらとりあえずこっちはもうくっつけちゃおっか、ノリでね。あ、じゃあ接着にねちょっと時間がかかるので、その間にですねこの雨戸ですよね、これはね木材を想定していますので、まあ、木の模様とかは最後につけるんですけど、ある程度この溝みたいのはね掘ったりとか、こう押さえ木みたいなのを作ったりしていきます。まあイメージではこう3枚でこういくと綺麗だなとか思うけど、はい、ちょっと線を入れてみました。これ入れるだけでもだいぶ変わりますね。まるでね板を3枚こう重ねてるかのような雰囲気にできました。まあ、この溝もね FRP で隠れてなくなっちゃうとは思うんだけど、まあ目印としてはねいいんじゃないかな。じゃあここの岩をこう接着しながらね窓枠の施工も進めていきます。はい、じゃあ山目さんはねちょっと中で編集しててくれたんですけども、一応装飾がある程度できたので見せてみたいと思います。どうぞこちらへ。あ、何？猿や。なんか石投げられた今。猿に石投げられたんや。良いの見て。いいよ。じゃん。どうぞ。おお、かわいい。え、結構かわいいよね。すごい。ね。え、すごい。はい。そう、それなんかちょっとおとぎ話に出てきそうじゃない？すごい、マジンガー Z。違うね。あれおとぎ話じゃないね。え、しかもこれ岩っていうか石っていうかあれでしょ。なかなかちょっとまあ下手だけど石っぽいよね。でもさ、これなんか平らなとことさ、うまくない？まあ、そういろいろこういう何わざと溝というか割れみたいの作ってみたりしたんだけど、なんかそこはそこだけ頑張って、あとは結構平ら。すごっ。だからどっちみちこれ FRP したらこんな簡単な溝埋まっちゃうから、なんかあんまやる意味ないなと思って、ある程度の大雑把な形に切り替えた。すごい。だけどなんか岩に見えるよね。これを両サイド作りました。あっちもなってる。あっちもなってるよ。すごい。これ窓が可愛いね。可愛い。このなんか溝これ、これがすごいいいね。3枚の板でこう作ったみたいな、そういう雨戸です。はい、逆側の窓。あ、いいじゃん。この方がねちょっとこの窓幅みたいのが広かったから、結構雨戸が正方形なんだけど、まあでも可愛いよね。可愛い。なかなかいい感じにできました。はい、ということで、まあ今回はこれでいいでしょう。いいでしょう。 OK でしょう。かなりいい感じに済んだんじゃないかなと思います。第4話ですね。4話、あ、ここまで来ましたよ。これでいいんだったらこれでいい感じだけどね。もはやね。この木材とか岩の部分っていうのを全てスタイルフォームでやることによって重量が増えないっていうのと、あとまあこの辺は断熱がさらに厚くなるっていう、まあそこまでのメリットはないのかもしれないけど、まあ気分的な問題でね、こういう形で造形することができました。次回ついに FRP つけていきます。FRP 編？ FRP 編です。はい、まあ、FRP をつければもうこれでね防水とか、あと接着も完璧になるはずです。ただね、例えばこの岩の隙間とかこういうところってね、あのガラスのクロスが結構入りにくいんですよ。だから樹脂でこうなんとか詰め込んでいくしかないんだけど、
まあ、そこでうまくできるか分かんない。まあ、やりましょう。あ、正直こういう細かい刻みとかへこみ作ったけど、そういうのはなくなっちゃうかもしれないんだが、うん、だが仕上げでそれを表現する方法がありますので、おまだ FRP で終わりじゃないですよ。これ外装がキャンピングカーみたいに FRP で完了じゃないです、うん、ちゃんと考えてますから。で、我々こういう車取材してたから見たことある人は分かるかもしれないけどね。まあそうだね。ああ、まあまあまあいいでしょそこは。いいでしょ。まあいいでしょそこは。なんかそのさ、ずっとさ、1話から思ってたけどさ、で俺考えて編み出しましたみたいな顔でやってるけどさ、はい、そういうわけではないです。そういうわけじゃないです。はい、あのこの形に関しては参考にさせてもらったイベントがあるので。僕のアイデアではないです。なるほど、はい、ただここに FRP を入れようとか、うん、あと大人2人でモテるようにしようとか、そういう考えなのは、まあ、ある意味その YouTube 的な見方もあるけど、まあ、アイデアとして僕が取り入れたものです。オリジナルね。ここはオリジナルなつもりです。オリジナルチキン、はい。まあ、そんな感じで、ね、引き続き軽トラ DIY も楽しんでいただければと思います。ということで本日の動画は以上。バイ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 キン。